しゃあ、ということで、今日もあつ森やっていきましょうか。で、今日はですね、1点試していきたい内容があるんですよ。皆さん、このメインの島っていうのは、見てもらったらわかる通り、周りが海に囲まれております。そしてですね、マリンスーツを着ると、なんとね、泳ぐことができるんですよ。っていうことは、ハピパラのあっちの島も、もしかすると泳ぐことができるんじゃないかって思ったわけなんですよね。まあ本当に泳げるかどうかっていうのはわからないんですが、もしかすると泳げる可能性もあるので、今日はですね、そこも含めていろいろ見ていければなと思いますね。ではでは見ていきたいわけですが、ちょっと待ってくださいね。マリンスーツってどこだっけな。あれさ、普段使わないからどこにしまったっけ。多分これで合ってるような、ファッションで合ってるような。もしなかったら買いますか。まあ、多分どこかにあると思うんですけど、どこなんだろうね。あ、あったわ。なんかすごいな、いやらしいな。ボーダーのマリンスーツ、黄色か。ってことで、こちらポケットに取り出していきましょう。さあ。で、このまま、ハピパラの方に行きたいと思います。さあ、ハピパラの方に行きましょうか。どうなんだろう、泳げるのかな。まあ、普通に考えると泳げそうな感じがするけど、たださ、ハピパラとこのメインの島って結構位置づけが違うじゃないですか。例えばさ、向こうの島であれば、住民が海の中に入ってるけど、こっちの島ではもちろん入ることができないわけだから、向こう専用のアクションとかも用意されてるわけですよ。っていうことで、そもそも主人公が泳げるアクションっていうのは、こちらの島専用の可能性もあるから、どうなのかなっていうところですね。あ、そうだ。あとね、こっちの方で着替えていかないといけないよな。身につける。さあ、着替えていきましょうか。おほほ。なんか久しぶりだな、本当に。マリンスーツ着たの。ってことで行きましょうか。あとですね、もし初見さんがいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからもあつ森動画を見ていただければ幸いです。よろしくお願いします。おそらくあつ森をやってる方であればチャンネル登録しておいて損はないんじゃないかなと思いますね。っていうことで行きましょう。さあ、世界につながる空の玄関口ということで仕事に行きましょうか。まあ厳密には仕事に行くわけじゃないんですが、このまま向かいたいと思います。さあ、どうだろうな。そもそも素潜りとかもできるのかな。てか俺、素潜りさ、最後にやったのっていつだろう。全然やってないからね。下手したら、半年以上ぶりか。いや、もっとかもしれないな。多分それぐらいぶりですね。まあ、さすがに1年ぶりってわけではないと思うんですが、ただ限りなく多分ね、それに近いんじゃないかな。ってことで行きましょう。で、ついでにちょっと仕事もしていきましょうか。せっかくなんで。あとはね、昇格もしたから給料も上がったんですよ。なんとね、2万ポキに上がりました。お!着きましたね。いやーん、あんま無理しないでね。ってことで、マリンスーツを着てやってきたぜ。さあ、ってことで泳いでいきましょうか。さあ、泳ぎたいわけですが、あれ、ちょっと待ってね。これなんだ?メッセージボトル。ああ、パーチコか、ありがとう。ってことで、これは、アイアンドローテーブルか。これ、覚えてるでしょ?はい、覚えてますね。ってことで、ちょっと記念すべき瞬間いきましょうか。これさ、このまま海に飛び込めばどうなるんだ?ちょっとね、助走をつけていきましょうか、せっかくなんで。助走をつけて飛び込んでいきましょう。どうなんだろうな、飛び込めるのかな。まあ、そこも含めて見ていきましょうかね。あれ?あ、飛び込めた!飛び込めんのかい!はいはいはい。ちょっと久しぶりすぎて忘れてたわ。A ボタンを押さないといけないのか。なるほどね。わかりました。ってことで泳ぎましょうか。普通に泳ぐことできるんだ。これ潜ることもできるのかな?あ、潜ることもできますね。ただ、潜ることはできるんだけど、海の幸とかはもちろんありませんと。なるほど、なるほど。はいはいはい。ってことで、ちょっとバタ足で泳いでいきましょう。よいしょよいしょよいしょ。さあ、ちょっと加速して泳いでいきましょうか。で、こっちの方の端には果たして何があるのか、ちょっと見ていきましょうか。お!なんかポールが現れたな。ちょっと待てよ。スクッター見ていいですか?スクッターで、この島の周辺ってどうなってんだっけ?これ他の島にも行けるんかな?マップ表示だろ?で、今自分がいるのはここじゃん。ってことは、左側にあれでしょ?ってことはさ、地図の左側に、なんかすぐそこに島があるからさ、
これ北上してったらそのうち島が若干見えたりするんかな、どうなんだろう。けどパッと見だと見えないよな。てかさ、ちょっと待って、あれ泳ぐのってこんなに遅かったっけ。俺なんかボタンさ押し間違えてる。これそういうわけじゃないよな。あれなんか遅くね、こんなに遅かったっけ。はいはいはい、とりあえず泳いでいきましょうか。あーけどこんなもんか、やべえな、久しぶりすぎて忘れたな。ただ島らしきものは見えないよな。見えませんね、全然見えねえじゃねえか。あ、ちょっと待って、なんか見えてきた、なんか見えてきたぞ。はいはいはい、見えてきました。あれ、さすがにポールがあるからあそこまでは行けないと思っているんですけど、あれって島の様子とかも見ることできるんかな、どうなんだろう、めちゃ気になるね。お、なんかだんだんでかくなってきたぞ普通にでかくなってきたね。これは行くことできたりするんかな。あー、ポールが見えてきちゃったよ、マジですか。けどさ、島は見えるね。これさ、突破することできませんか。おら、あー、くそ、無理か。ってことで、ポールがございました。なるほどね。はいはいはい。なんか面白いね。なかなか面白いじゃねえか。あとさ、思ってるより広かった。あとさ、泳げると思わなかったからめっちゃびっくりしてんだけど、あ、泳げるんだと思って。ちょっとそこがね、本当にびっくりですよね。ってことで、戻りましょうか。そうだな。これ戻るしかねえよな。で、戻りたいわけだが、これさ、どこから戻ればいいんだ?これさ、無理だろ。ここから上陸することできませんよね。上陸!いや、無理か。やっぱ無理だよな。砂浜どこだ?砂浜。砂浜まで行かないといけないな。けど北側に砂浜ありますよね。ただ南側にもあるからここから上陸できるはず。おお、上陸できた。普通にこれ入ることできるんだ。なんかちょっと感動したね。まあ海があるから入れるに決まってるじゃ決まってるんですがね、普通に入れるんだっていう、うん、まあそういった印象でした。ってことはさ、ちょっと待ってね、北の方に住民たちが水に浮かんでると思うんですよ。あれさ、そうそうそう、喋りかけることできるのかな。こうして浮かんでいると明るい感じのポエムが浮かんできますね。じゃあちくさんどうしました。ああ、なるほどね、ここからすでに話しかけることできるんだ。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、なんかこっちから見るとさ、なんか景色若干違うね。若干違いますよね。なんかさ、こちら側から見ると向こうの島の緑が見えますね。結構青々しいな。割と見えるよねこれ。こんな感じなんだ。はいはいはい、なんか新しい発見っすね。ってことでちょっとこっちの方に行きましょうか。うわー、なんかさ、泳ぐの遅えな。まあ当たり前っちゃ当たり前なんだけどさ、まあリアルの世界でも陸とさ海だと全然違うもんね、移動速度。ってことで突撃、おら、こんにちは。目を閉じて波に任せて揺られていると不思議と落ち着きます。社畜さん、どうしました?いやー、なんかすごいね。レッスンを持って自信がついたからか、別のこともチャレンジしてみたくなりました。筋トレとか極めてみようかしら。おー、いいんじゃね?筋トレ。したらいいじゃねえか。てかさ、プカプカ浮いてるのいいよね。たまにさ、住民二人浮いてる時ありますよね。まあ、今日は一人なんですが。あとはさ、PV でも確か二人浮いてた記憶があるわ。いいね。普通に浮いてるんだ。けどこれさ、メインの島にも取り入れてほしいよね。うん、ハピバラだけじゃなくてメインの島でも浮かべるみたいな感じで。あとちょっと待って、なんかさ、すごい踊りしてない?これタコ踊りタコ踊りしてるぞ。なになになに、めっちゃ踊ってるやん。こんにちは。しかも格好もさ、フラダンスみたいな。よーし、畜さん、リゾート生活っていうのはやっぱ最高だよな。で、今日は俺になんか用か。いやー、用っていうかちょっと喋りたかっただけ。社畜さんのおかげで俺のお気に入りの別荘が持てたからよ。あちこちで自慢しまくってるぜタコ。お、そう言ってもらえると嬉しいな。はい、ってことで今日の動画この辺りで終わっていきましょうか。まだチャンネル登録をお済みでない方がもしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録してこれからも動画を見ていただければ幸いです。よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。じゃあね。